いやー最近暖かくなってきたし、春の訪れを感じるな。それと同時に冬を乗り越えるためにつけた脂肪をなんとかしないと。この国でも記録取ったでー。風景急に出てくんな。あと普通に痩せろ。マリサー。お、霊夢の声がするぞ。でも姿が全然見当たらない。おい霊夢、どこに嫌がる？よ、マリサー。許可なく配合を取ったのは謝るけど、こんなにする？うるせえ、次やったらタンコブで術作ってやるからな。それでマリサさん。ああ、そういえば私のこと呼んでたな。最近外も暖かくなってきたし、ちょっと運動しない？お、それいいな。ちょうど痩せようと思ってたところなんだよ。じゃあ決まりだね。それで何するんだ？軽くサッカーとかどう？いいねいいね。私の必殺シュートが火を吹くぜ。は？え？は？なんかカウントダウンしてる？戦じゃあ。ええー、なに、急に何か始まったんだけど、おい霊夢、私たちはサッカーしに行ってたはずだろ。うおー、このボールは渡さねえ。いやー、飛んだ、車が飛んだよ。いや、車なんだから飛ぶなんて普通でしょ。普通は飛ばねえんだよ、お前の常識だけ未来人か。お、味方が前にボールを飛ばしてくれた。チャンスだ、行くぞマリサ。また飛ぶのか。一回転しやがったー。よっしゃ、このままゴールに押し込むぞ。いや、私だけ全然ついていけてないんだけど。だからサッカーだよサッカー。今回は車でサッカーをするんだよ。ちょっと待て、今猛烈に頭が痛いんだけど。あ、それは今回私がこの車、マリサが上に乗ってる骨っていう設定だからだね。なんでだよ、なんでお前は車で私は骨なんだよ。よかった、痩せたじゃん。痩せ方極端すぎだろ。まずい、あの位置のボールは非常に危険だ。あ、入っちまったな。くそ、敵チームに先制を許してしまった。まあこんな感じで本当に車を操作してサッカーをするゲームです。この右下のやつはなんだ？これはブーストの残量。ステージの光ってる板とか球体を取ると溜まる。マリカーでいうキノコみたいなもんか。このゲームではかなり重要で、このブーストで空飛んだり可能性は無限大。うおやー、お前私上乗ってるんだからもっと気をつけろ。あれこれ敵チーム戻ってこれてないぞ。このままねじ込んでやる。よっしゃー。あ、このゴールした時の演出派手で楽しいな。よし、これで同点。次はこっちから先制してやる。やる気になるのはいいが、私が乗っかってるのは。マリサローリングアタック。行ったそばから、お前ふざけんじゃねえよ。こっちはより白が骨なんだよ。かけたりしたらどうすんだ、ホラーマンに謝れ。そのツッコミはわけがわからねえよ。よっしゃ、これはいいセンタリング。頼む味方決めてくれ。ネーション。ブックオフに。本ネーション。いや、このネタ別シリーズでもやっただろ。やめろ。別シリーズのネタ使い回したって気づかれないでしょ。言わなきゃバレないのに。バレるわ、視聴者なめんな。あれから少しの間お互い点が入らず、せめて守ってを繰り返してたんだけど。お、なんか入りそうな軌道だぞ。弾いたボールがそのまま入ったみたい。何はともあれこっちがリードしてる状況。ここでもう1点あれば勝利は確実。味方が果敢にボールを奪いに行ってるな。お、そのボール奪えそう。よっしゃ、弾き返してカウンター決めてやる。え？やられたー。完全にお前の上を行かれたな。あー、戻れ戻れ。このままだと同点縮小。こうなったらまた先制するだけだ。敵ゴール前にボールがある。ここだー。下手くそすぎだろ。っていうか、なんで敵も光ってんだよ。いや、実はこのゲームめちゃくちゃ操作難しいんだよね。だからこんな風にゴール前にボールを運べても、思ったところに蹴れないんだよね。今のは切り返してシュートし、ダダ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 、剥げる。いや、今剥げる髪の毛もないじゃん。やかましいわ。ガソリンを軽油にすり替えてやろうか。やめて、どう見ても廃屋の車に軽油を入れようとしないで。いや、レギュラーかもしれないだろ。どっちみちエンジンいかれるじゃねえか。お、入りそう。やばい、その弾かれ方はまずい。ゴール前には誰もいないぞ。うおー、ここでばあちゃんから教わった必殺技、プリウスミサイル。お前のばあちゃんクソ老害じゃねえか。その後もゆっくりたちは攻め続けるが、なかなか点が入らず。そだー。残り30秒で痛恨の失点。さらにダメ押しの1点。ゆっくりたちの初戦は惨敗に終わるのであった。隠して、霊夢たちは元の姿に戻ることができるのだろうか。は？何それ私。さあ次こそ勝つぞ。おい、ちょっと待て、クソ野郎。さっきは後半でまくられたから、今回は最後まで。わかった、説明する。だからとりあえずその軽油を下ろせ。いやー、実は今回より城に魂を入れるにあたって、勝たないと戻れないっていう制約を結んだんだよね。何、私の了承なしに結んでんだ。もう新手のテロの領域だろ。いや、キツメの制約にしないと能力発動しなくて。いつから念能力に目覚めたんだよ。操作系か特質系だな。よっしゃ、このまま先制点いただき。そう簡単には入れさせてくれないみたいだな。畜生ブーストあればコース変えれたのに。あー、嫌な位置にボールがある。このコースはまずい。届かねー。いやー。そ、あいつら許さねえ。今度車内でマクドナルド食ってやるからな。仕返しが地味にうざい。でもゴール前に絶好球。味方が軌道をずらしたから相手さん触れてないぞ。おっしゃ、もらったー。これで同点だな。このまま勢いに乗ってもう一点いただくぞ。お覚悟ー。でも味方がドフリーだ。味方ー。
しかしこの味方自分のミスは自分で取り返すタイプらしい。カットしたボールをそのまま自分でねじ込んだぞ。私より目立ってんじゃねえぞ。派手なタイプのギャルか。しかしここで相手の速いシュートが止められず、またもや同点に。これは残り時間的に先に1点取った方が勝つ。なんとしても失点は避けなくては。危ねえ。今横からすごい速さで突っ込んできたな。これが私たちの最後の攻めになる。残り時間もあとわずか。このまま行けば延長のサドンデスマッチになる。うおー。敵のブロックの方が早かったな。あれ先に触れたら入ってたかもしれないのに。これは延長戦コースか。あ、ラスト2秒で放たれた敵のシュートは、美しい軌道でゴールに向かっていき、さながら流れ星のようであった。どうして私たちは勝てないんだ。さっきの最後みたいにふざけるからじゃないですかね。中衛の何がいけないって言うんですか。やばいこいつ中衛ガチ勢だ。怖い場所にボールあるな。ここは霊夢ちゃんが早めにカットしよう。霊夢ちゃんくらい。これは終わった。諦めてんじゃねえよ。いやもう先生許したし終わるわ。終わんな。そもそもお前がスカッたせいだろ。いや空中のボールに車体当てるのマジで難しいんだからな。お前のミスからの失点だ。取り返さないとエンジンオイルをサラダ油にするからな。なんでさっきから堅くなにエンジンを痛めつけようとするんだよ。うおお。競り負けてたまるかー。お、一人抜いたぞ。あとはゴール前に一人。このまま持ち込んでねじ込む。うおやー。うわマジで点取りやがった。なんでちょっと引いてんだよ。よしこの調子でゴールを狙っていきたい。でも今は攻められてるぞ。大丈夫です。なんたって。私がゴールを完璧に守るからな。じゃあなんで先制点入ったんですかね。Ich weiß nicht, was du sagst. おい急に日本語通じなくなんのやめろ。お互いなかなかゴールまでたどり着けない。センタリングする前にカットされちゃうな。こういう膠着状態の時ってなんかの拍子に崩れるから怖い。おいあのボール間に合うんじゃないのか。これはチャンス。受け取れ味方。敵を出し抜けそうだな。じゃあ、おい急に爆発したじゃねえか。このゲーム高速で体当たり食らうと爆発するの言い忘れてたわ。ヘラヘラしてんじゃねえよ。あとさっきのボール入ったのかよすげえけどムカつく。いやー言おうと思ってたんだけど、なかなか伝えるタイミングなくてそのまま言うの忘れてた。後から仕事の条件付け加えるクソな上司か。やばい回りすぎた。いやー、だからお前気をつけろって言ってるだろうが、こっちは骨の上に折れやすそうな角までついてんだよ。そんなマリサに朗報。最近のボンドは優秀らしいぞ。なんで折れる前提なんだよ。努力を怠るな。あれなんかおかしくない？避けろ避けろ避けろ。いやー。くそ、あれが本場のプリウスミサイルか。体が元に戻ったら、お前を殺す。でもこれカウンターチャンス。はははは、これは霊夢ちゃん得意なねじ込むパターン。もらったー。そがー。触られて軌道が変わったな。畜生霊夢ちゃんのハットトリックが。置いてか逆にカウンター食らいそうだぞ。でも私の方が戻るのが早かったようだな、ようだな、ようだな。ミスったー。これからお前のあだ名はゴール前素通りをだ。やめて、せめて性別は女にして。それが嫌ならさっさと取り返してこい。任せろ、さっきみたいにリスタートすぐにぶち込んでやる。結構いいところ飛んだじゃねえか。よっしゃこのままブースト回収しながらセンタリングだ。これまた良さげなところに飛んだぞ。味方が決めてくれるか。これ私決めれるわ。いや味方前方不注意。せっかくのチャンスやー。あっはっはっは、泣きっ面に蜂とはこのことだな。こいつもう爆発に慣れてやがる。でもあの味方さん決めたんだな。あとは時間も時間だし、この点差を守りきるだけだな。今度はしっかりセーブできたな。まあそう何度も先端こいてられないんですよ。このボール止めないとやばいぞ。任せろー。あ、何やってんだバカー。うおー、味方さんナイス。めちゃくちゃ危なかったな。よっしゃこのままカウンター決めちゃいましょう。まあもう残り10秒だからな。ここで攻めたら相手に同点の道はない。おいでもボール怪しい感じに飛んでない。さすがにこの距離は無理でしょ。待って無理だよね。不安になってるじゃねえか。待て待て待て、なんとかボールに触って軌道を変えないと。よっしゃ触れた。あ、やっちまったー。さて延長戦になりましたが何か言うことはありますか先輩マン。全力でミスを取り返したいと思います。さて延長戦1分ほど経過。なんかずっとこっち側に押し込まれるんだよね。これもまた相手が上げてきそうだな。あーそれはまずいコース。このまま行ったら絶好のボールになる。ま、そうはさせないんですけどね。うざすぎる。よっしゃこのままブースト取って持ち込んだろ。相手これお前より後ろだぞ。味方も前にいてくれてるし、私が決められなくても味方が決めるかもしれない。てか味方動いてなくない？お分かりいただけただろうか。いや待ってこの状況で接続切れはやばいって。いやー、いやもう完全に切れましたわ。そもそもお前がオウンゴールなんかしなければよかったんだけどね。シャラックプリーズ。最後お願いしてるじゃねえか。もう私は決めた。いや何を、目的を置いてきてない。いや違う、もうゴールを決めた。私は勝ったんですよ。なぜ割とゴール決めてるのに負けるのか。いやそりゃ相手に点取られるからだろ。違います。は、相手が追いつけないほど点を取ればいいんですよ。その大きい戦法じゃねえか。そうと決まればやることはただ一つ。まず攻めてきた相手のボールをカット。ドリブルでボールを運んでいきます。その時ブーストの回収も忘れない。後ろからの相手もかわしたので、あとは叩き込むだけですね。こいつあっという間にハットトリック達成しやがった。霊夢ちゃんのターンはまだ終わらないでな。相手がセンタリング失敗したボール、これをジャンプで弾いて溜めておいたブーストを解放。はははは、もう霊夢ちゃんには誰も追いつけない。お、味方さんも乗ってきたみたいだな。もうこんなのやられたらたまったもんじゃないな。やばい味方さん止まらなすぎ。ワロタワロてんじゃねえよ。それじゃあ気分転換にナイスパスはいかがかな。もうやめてあげて。相手さんのライフはもうゼロを通り越してる。
あの後に展開されたんだけど、なんでかな、全然余裕でしょうね。お、しかもこのパターンは得意な形、ハイドリブルで持っていきますよ。何このデジャブ感。あ、でも今回は追いつかれたか。じゃあ、あとは頼んだ。は？本物のストライカーは相手をも利用する。安心してください、これはたまたまです。というわけで勝ちました。5得点1アシストといったところでしょうか。相手さんが不憫でならないんだが。まあでも元に戻れたんだから良かったじゃないですか。であれ、マリサがいない？霊夢、お前はとりあえず死んでもらう。いやいやいや、ちょっと待って、あー。